都屋書房がお送りする牛田ぶらり散歩。今日は梅雨明け直後の牛田バラ園にやってきました。元気のいい春のバラの続きはあるんですが、ほとんどはもう花を落としてますね。ご覧の通り強い日差しで青い空をカッと照ってますね。牛田バラ園はしばらくはお休みでしょう。夏本番の牛田バラ園からお送りしました。これからしばらくは暑いんで来ることはないんだろうと思いますが、また天気を選んでやっていきたいと思います。それではまたお会いしましょう。